ありがとう。あ、声ラジ聞けなかったのでファン失格。自分で言うんか。自分で。ドレミオさんありがとう。レインボースター、お風呂だけどすぐ終わります。ちゃんと明日早く起きて朝配信して頑張ります。正座待機できたの？あ、正座できなかったの？じゃあちょっともう全裸待機で、全裸待機でお願いします。全裸待機で。しんいちさんハートありがとう。ああ聞けなかったら DD から出直す。ああ、ああ、あくら待機ですか。ああ、もうみんな全裸待機です。ああ、ふゆみさんだるまありがとう。もうそれはダメです。ああ、半裸待機。ああ、それはもう救いようがありません。寝そべってラジオ聞いた？もう今日は地べたで寝てください。しんいちさんだるまありがとう。もう野宿です。もう野宿ですよ。裸足待機。うんちゃんハートありがとう。髪の毛、あー、こんばんは。ね、新しい機能あるかな。タンクトップ待機。寝癖治ったよ、ほら。服かわいい？やったー。服を見せず顔を見せるタイプ。こんばんは。いっぱい溜まってきた、うん、お湯。もうちょっと。え？イモースちょっと出てきた？ちょっと出てた？イモース。嘘、知らなかった。あ、今日みんなからのプレゼントとかもたくさん届きました。ありがとう。すごく嬉しいプレゼントもらったから早くみんなに紹介はしないけど、来て指針するね。指針発言、指針宣言。うん、来て指針するわ。また見つるぞって。ありがとう。私のために働いてくれてありがとう。明日起きれる？頑張って起きるね。頑張って起きるね。止まった。目移したら止まった。止まった。あ、おもろい。近すぎたら止まった。なんで？濁ってる？私の目を濁ってるっていうの？あなたの目も。私だけを見てないから濁ってる。私以外の子も見てるから濁ってる。ああ、目でバンすると、もう知らない。ああ、かわいさに耐えきれなかった。ああ、立ってる？座ってる？実は座ってる。立ったらこう。
光合成するね。で、ショールームに入っちゃった。明日は夜配信できない。夜配信できない。あ、一期生の先輩を見たから濁ったのかも。あ、見せてごらんなさい。見せてごらんなさい。あなたごめん、ショールーム止まっちゃう。あ、朝配信爆睡してて見逃した。私は頑張って朝早く起きたのに。朝起きてね。明日もちゃんと7時半に配信します。スケーモンさんバラありがとう。あー、頑張って起きなきゃ。目だけで 2S いいね。すごい。かわいい。みんなが早く自分のものにしてくれないから、早くみんな早く自分の私のことを自分のものにしないとすぐ取られちゃうよ。早く自分のものにしないとすぐ取られちゃうよ。もう溜まってきたよ。やばい。あ、ヘイカーさん、ねえ、なんでそこでどうぞとか言うの。なんでどうぞとか言うの。ヘイカーさん結婚して。はあ。はあ。あ、ひどい、みんな。ああ。おめでとうじゃないのよ。あ、りょうじいさん結婚して。はあ。ああ。結婚するのおめでとうじゃないよ。そう、指一本ずらして左手に変えた人が勝ちだよ。でも普通に可愛いからつけてる。可愛い、これ。ああ、あ、安部さん結婚して。ああ。村上さんブーケトスですか。なんでそんな、みんななんかさ、あ、一言なんだ、あ、もう私のことなんてどうでもいいんだ、みんなおしまいだ。式には呼んでね。そう、ずらしたら勝ちだよ。ああ、みんなそんなこと言うんだ。もうお風呂が溜まってきたよ、みんな。もう配信終わっちゃうよ。短いだけ読んで。面白いんだけど。ああ、みんな私のことなんてどうでもいいんだ。はい。ああ、私のことなんてどうでもいいの。もうお湯溜まったよ。私のことなんてどうでもいいんだ。バタフライ。面白い。メンヘラになっちゃう。もうお風呂溜まっちゃった、みんな。おもち。リコチ、おもちって言わないでよ。ありがとうございました。まあみんなのリコちゃんなので、みんなのリコちゃんだからね。なんなの。みんなのリコちゃんだもんね。光合成します。
幸せをそっと見守ってでいいの？あ、みんなもうそんなに私のことなんてどうでもいいんだ。一曲歌いたいよ。あ、ちょっと待った、言いに行きます。待ってるよ。じゃあもう配信終わっちゃおうかな。見えなかった時計が。あ、たっきゅんありがとう。ラブレター、恋文ありがとう。ありありん。ちょっとまた待機せ。まだ12分。嘘。おやすみメールも送んなきゃね。送んなまし。ああ、私のことなんてどうでもいいんだ。バターフライ。おやすみメール。早く送るよ。線を抜いといたよ。おこ。とっても重要な人。私って大切？本当？私のこと大切？新婚旅行はスペイン。お湯だよって。お湯だと思ってる水だよ、やばい。はいはい、ほんスパニッシュ大切？大切な人？あはは。あははって言っちゃった。もうやばい、みんなみんな、もうちょっと、もう壇上の方を呼ぶよ。私お風呂入るのきゃ、明日本当に朝起きれないかもしれない。プルプル、やばいやばい、アレさんになるとこだった、アレン様。めっちゃ似てる。毎日絶対考えちゃう人。本当？何時に起こせばいい？7時に起こして。一緒にお風呂は狭いからやだ。絶対ね、お湯が全てのなんかもう溢れちゃうと思う。あなたのせいでお湯が溢れちゃう。いや、頑張って寝るぞ。掃除よし、頑張って一緒に起きようね。7時起きれないよ。ニートは、ニートは起きれない。明日は11時35分起きるの。じゃないのよ。たっきゅん、かわいい、ありがとう。徹夜しないで。ちゃんと寝て。在宅勤務？二度寝いいね。6時に起きてるの偉すぎる。何時間寝ると満足？9時間。お湯は肩までつけるぐらい。よし、じゃあ寝るね。6時間、すごい。あれ、なんかちょっとおでこ、じゃあもう配信台長の方を呼ぶよ。明日はよろしくね。寝れるまで寝とこう。カニフミオさん、ハートありがとう。
壇上の方をお呼びします。みんな見に来てくれてありがとう。ありがとね。私のことをかまってくれてありがとう。はなさん、エイターさん、グータラさん、マイドさん、チンさん、わかんない、なんて読むんだろう。にゃん太郎さん、NB さん、コムさん、貝柱さん、チンムーさん、青色大好きさん、スギウンさん、ラキさん、お疲れライスさん、面白い名前、タクちゃん、村上さん、タッキュン、ヤスベイさん、シュワイさん、アハリさん、テイカーさん、ソラナルさん、ナベさん、クニちゃん、伊藤ひろしさん、ブンちゃん、カピバラミキヤくん、野口さん、トシキさん、エドモンド、ボヤッキーさん、渡辺さん、マシャさん、そして本日の秋元先生役は塩津先生です。ありがとうございます。キユーさん、コキタン、ありがとうございました。そして本日のメレチェンジ第3位はハリーさん、ありがとうございました。ハリーさん第2位はぬるみおさん、ぬるみおさん、ありがとうございました。そして第1位はりょうじんさん、ありがとうございました。りょうじんさんありがとう。早く寝てね、おやすみ、おやすみ、また明日ね、おやすみなさい、おやすみ、あにゃー、おにゃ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 、おやすみなさい。明日も頑張ろう、明日も一緒に早く起きような。お風呂で寝ないように本当に気をつけるね。じゃあねー、おやすみなさい、グッナイ、いつもの時間に7時半に頑張るね、頑張る、じゃあねー、あー今来たばかりまたねー、 Have a sweet dream、 7時半に会いましょう、バイバーイ。